こんにちは。今日はね、静岡県熱海市で起こりました、土砂流の災害のお話をしたいと思います。今回の土砂流ね、死者3名の方が出てしまいまして、本当に心からお悔やみ申し上げます。私のね、師匠であるレイ・アルフォンソ・ショウダ氏も熱海在住なんですが、幸いね、被害の方は受けずに無事が確認できました。飼い猫であるね、大五郎も無事ということで、ほんと一安心しておりますが、まだ行方不明の方がね、113人もいらっしゃるということで、まあ、当事者である方、そしてご家族、救助に当たられている、ね、方におきましては、大変なことだと思います。ぜひね、一刻も早く、一人の多くの方が助かることを心よりお祈り申し上げております。それではまた次の動画でお会いしましょう。竹下敦史でした。